はい、皆様こんにちは。リヒトドゥンケルハイトでございます。流れで実況プレイ戦国バサラ2ヒーローズ続きをやっていきたいと思います。はい、前回から小太郎のストーリーをやっております。今回も頑張っていきましょう。あ、そうだ、喋らないね小太郎は。はい、第2章ですね。伝説の人々、稲葉山にて最初の任を成功させた風魔小太郎は、己と同様に株価上がりましたよね、ここで。竹中藩で暗殺の任を受けていた猿飛佐助、春日に出会った。くしくも次の目的をも同じくする2人が同行する形となったのである。いや、おかしい展開ですよねこれね。こうして3人は豊臣秀吉の暗殺を目的とし、暗殺ってもっとね、静かにやるもんだと思うんですけどね。山崎へと忍び込んだのであった。まあ、バサラです。言った通りだ、あんたの邪魔はしない。んじゃ、よろしく頼むよ。気に入らないな。風魔覇王暗殺。はい、というわけで今回は秀吉さんを撃破でございます。さあ、どうしようかな。質を外して3しようかな。超がね、こう今の中では一番使いやすい。あ、どうだろうな、もしかしたら質の方がいいかな。超はそのコンボをつなげる場合はいいんですけれども、やっぱり突進技なんでね、超外そうか。3がね、どうにもこの打った後がね間があるんでね、怖いんですよね。さあ、アイテム何つけましょう。さっき結構ギリでしたからね。てか何だろうな。やっぱりおにぎりかこれかな。まあ全然意味もないですからね。よし、これはクリティカルヒット、攻撃を跳ね返しな。さっき一回もやってねえな。じゃあとりあえずこれにしますか。いつも通りですね。で、買い物、じゃあご飯食べていこうかな。はい、おじん、あれ勘兵衛さんまたいる。てか私勘兵衛さんしか目に入ってないからあれですけど、多分他の武将さんも結構さっきと被ってる人いるんでしょうね。気づいてない。さあ、それでは行きましょう。レッツゴー。はい、やってまいりました。山崎滅殺戦。かっこいいな。滅殺ってなかなか聞かない言葉ですよ。滅殺戦って感じですよ。さて。さあ、今回はサスケと春日も一緒でございます。イェイ。さて、3はですね、はい。この、撃った後で、小太郎が構えるまで何もできなくて、その間にこうヒットも途切れてしまうんですよ。だからヒットも続かないんですよね、これ。よいしょ。でもこれ動けるんですよね、3以降と違って。あの前に進めるんですよ、なんと。よし、そんなむっちゃ痛い。かなり食らったぞ今。っていうかむしろなんでこんなものが置いてあるんですかね。えすごく疑問なんですよ。あぶね。あんた、なんで傭兵なんかやってるんだ。サスケ、助けー。さあ、一応細かくやっていきますね、また。あ、飛べないのか、さすがにできないか。よいしょ、なんかいつの間にか、よいしょ、バサラゲージが溜まってますね。さっき思いっきり食らったからかな。よいしょ、よいしょ、ちょっと、ああ、こう鉄球とかにね、思いっきりやられるとね、やっぱり小太郎は防御がないんで、きついですよね。よし、オッケー。まあ、二人は基本放っておいて、もしかして閃光弾とかを全部潰すが面白だったりするのかな。やめてほしいなー。しゃーい。危ないかな、やっぱり半分ぐらい減らされるんだけど。よこらせい。怖いなー、やっぱり小太郎は。ハンター絶対使える主を間違えてるって。それ言っちゃおしまいだ。それを言ってはいかん。その逃げろ小太郎、逃げろ、逃げるんだ。鉄球が怖い、本当に鉄球が怖い。小太郎に鉄球はまずい。やばいやばい、危ない、危ねえ。しゃ、一応今回復か、回復してやる、回復してやるね。ちょっと走り疲れてるけど。よし、3、うい、ふ
3以降では3は特に周りだけはやるんですけど、おお、じゃこのね2ヒーローズの3はやりながら動けるっていう変な特徴がありますね。しかしまあ呪いんです。刺してる。あ、後藤又部さんもさっき見ましたね。ほーら、こんな感じで動けるんですよ。前に進める。サスケ？そんな、なんなの？あれ？今これの左じゃない。今なんかあるのかな？え？違うな。なんだろう、小太郎って、あ、神戸さんがこの子に。そりゃ！あ、そっか。ね、小太郎って有名なんだろうな。まあ、伝説の忍びとか言われるぐらいだし、それが目の前にいたらな、カリスマ的存在。しかしまあ小太郎って多分そういう子供の頃、一体年いくつ、襲名系か、もしかして。はい、子供の頃に聞かされたって。小太郎いくつなんだろうな。若く見えますけどね。でも顔隠れてるしな。やっぱり襲名系じゃないの、風魔小太郎って名前は。本当にこの世にいるのか誰も知らない。てかまああと人間であるかどうかも問題ですね、小太郎の場合。そこに痺れる、憧れるなんつって、うん、怖い。防衛隊長がみんなこういう鉄球なの嫌だ。よいしょ。3やってても全然来ますかね。怖いな。ほい、ごえごえ、よし、後ろに向かう。よし、よいしょ。3で攻撃しつつ移動して後ろに行って敵を回避するってね。よいしょ。おう、攻撃力高ければ3一発でいけたんですよね。ちょっと浸水くれ、ありがとう。こっちか。3、あ、3でなくてもよかったな。鉄球兵がいなければ3でなくても大丈夫なんですけど。よいしょ、へい、突破。もうちょいかな、まだ先長いな。え、ちょっと鉄球兵、鉄球、あ、痛い。はい、当たる。ちょっと待ってください。お株を取られそうだな。そろそろ本気を出しますか。さっきからね、ふざけまくりですからね。よし、帰った。あれ、もう一人、もう一人、オッケー。あまり全然倒してないですけど、いいかな、別に。まあいいか、まあいいかやし、とっとと進めましょう。レベル的にはまあ微妙ですけどね。んちょ、馬はダメ、馬はダメ。でもどうしよう、馬に乗ってるのが武将さんが、馬に乗ってる武将さんが言うのがめんどくさい。よし、よっしゃ、オッケー。騎兵はスルーしよう。自分が死んだことにも気づいてないな。うん、わお、瞬殺。よし、まあ知らないうちに死ねる方がいいと思うんですけど、痛いのは嫌ですよ。よし、さあもうそろそろかな。え、天王山山頂。お、いい感じに。いやー、秀吉さんごめんね、3人で乗り込んできちゃった、ごめんね。なんだこの乗り。おお、かっこいい。かっこいいな。お前か、安兵衛を倒したという忍びは。はい、有無を言わさず。意味ね。覚悟のほどはできているであろうな。みたいな。この秀吉を暗殺とは、世の対局も図れぬ小者どもが図に乗るな。けどさっきの春日を、忍びが何をしようと我を崩すことはできぬ。おお、あれ、始まってるな。いるよね、いるよね。早い、なんてやつだ。いるよね、別に置いてきぼりしてるわけじゃないよね。びっくりした、なんか敵を置いてきぼりしてるのがちょっと怖かった。ちょー、まあ敵をやめてくれたのかな。あ、ごめん。ちょっと先に使おう。先に使ってどうせ後でたまるんですよ。ういっしょい。はい、やーい、あー、ラストが当たらんかったな。はあ、格が違うみたいな。そんなあれは、そんなねえ。
あ、殴れる。良いだろう。ならば示せ。お前が捨てたものすべてを。なんか、なんで今閃光弾が発動した？ちょっと待ってください。痛いよ、バカ。もう、そういうことするから危なくなるでしょうが。前もかい。ちゃんと当てて。おい。オッケー。もう一発当たったら半分も減っちゃうから危なくってしょうがないよ、小太郎。もう。よし。今の意味なかったな。いいよ。とりあえず防衛。防衛よね。あお！はい。はい、危ない。2発当たって、こうなるんですね。ちょっと待ってください。防衛。そこの防衛。やばい。防衛！やべ。やべ。つまらぬ戦など。しかも、あ、そうだ。ブーストじゃない。ドライブも溜まってないので、ヘペロ。困ったな。ちょっとあの、秀吉さんのドライブが終わるまで。格が違うのだぞ。まだ分からぬか。よっ、とりあえず秀吉さんを若干無視して回復を目論む。怖い。危ない。なんか独立文書獲得したけど、これ殴れるんですよね。これ殴って、うん、金が手に入るだけでした。さてと、とりあえず全部倒したみたいですね、護衛を。よいしょ。まああとは秀吉さん倒して OK かなって感じで、いえばサスケとかも頑張れって感じなんですけど、頼むから。よかった、ここいっぱいあって。はい、待ってください。あと一人でこっちもドライブたまるわ。どうしようかな。秀吉さん、引っかかってくれないかな、木に。ダメか。さすがにそんな、結構ツーヒーローとか結構引っかかってくれるんですけどね。よいしょ。OK、たまった。痛いよ、バカ。いけ。どこ行った？ OK、来た。ね、もうどこ行ったか分かんなくなっちゃうから、やめてください。間違えたよ。はい、オッケー、いけ。これでいけるだろう。秀吉さん、ごめんね。はい、これも夢のまた夢。サスケはどこ？あ、後ろにいる。夢であった。うん、すまんね。はい、秀吉さんボツ。サスケー、さあ、これでまあ任務完了ってやつですね。いいくじ引いたのはあんただったか。ここまでで終われば、ね、ともあれ、いい話、これでお仕事完了だったんですけれども、次に会うときはお互い敵同士だな。まあ、小太郎のストーリーは3章まであります。残り1章はどうなるかというと、何？おい、冗談。こうなるっていう。さあ、私の次回のマインドが心配だ。あ、新規武器やったー。さーて、レベル23か。なんか覚えてー、小太郎、なんか覚えてー。はい、それでは今回はここで失礼いたします。ご視聴ありがとうございました。